麻生久美子と申します。よろしくお願いします。映画監督とか演出やってます棚田と申します。よろしくお願いします。じゃあスタイリストの辻と申します。よろしくお願いします。お願いします。難しいですね。ちょっとね、ソフトボールやってましたけど、中学校の時。どこのポジション？キャッチャーです。野球が好きで流れとか、なんでソフトボール？すごい田舎に住んでるんですけど、一緒に帰る友達がソフトボール部に入るって言うから、じゃあ私も入ろう。それでキャッチャーやるってなかなかじゃないですか。キャッチャーにしたのは、大好きな先輩がキャッチャーだったんで、うん、一緒に練習したいのと、うん、一番走らなくて済むポジションだから、うん、すごいそんな理由です。でもね、どうしようもない。そんな理由多かったですよね。中学生とか高校生の時ってなんか、なんであんな風に高校決めたんだろうなって思うけど、でも私も高校生の時にこの仕事になりたいと思っていたので、うん、あんまりなんかこう進学してどうのこうのとかいう道じゃなくて、なんか何も考えてなかった。そう、何も考えてなかった。もうちょっと考えてもよかったですよね。私はでも高校はちょっとなんか演劇専科みたいなのがある、ちょっと特殊なとこで初めからそこに行きたかったので。じゃあもうやっぱりそうなんですね。決めてたんですか？でもなんかなんだろう、全然演劇をやってくれなかったので、うん、普通ちょっとこうやってくれなかった。桜の園みたいなの想像して入るじゃないですか、はいはい、なんか全身タイツを着て、先生がチベット密教にハマってたんですよ。それでなんか全身タイツで五体投地って言って、あれなんか総本山にお参りするときに普通に歩いていくんじゃなくて、なんかお祈りしながら寝そべって立ってっていう、自分の身長分全身じゃないですけど、そうですよね。それをやらされてて、何をやってるんだろうっていう、なんで発声練習が一回もないんだろう。そんな一回もなかったんですか？一回もなかったですね。すごいですよね。変身したいですね。誰かに、なんかちょっと全然違う男性とか。え、何するんですか？気分を味わいたいとか、全然自分とは違って、あ、なんかすごいいいなっていう。確かに。人に、ね、それちょっと楽しそう。遅刻しそうな時にすぐ到達、現場到達。どこでもドア的な。でもそしたら空飛びたいですよね。そう空飛びたいですね。まあでもどこでもドアかな。ドラえもん、ドラえもん、ドラえもん出したい。時間をこう操作したりとか、なんか絶対できない物理的なことじゃないことしてみたい。どっちに行きたいですか？過去と未来。未来ですね。未来か。過去も知ってるからなと思って。なるほど。なんか友達とその時インドア派に一回なった時があって、うん、友達ん家でビデオカメラを買ったんですよ。友達ん家がで、なんかこれで撮ろうとか言ってなんか映画ごっこしてました。いいですね。血のりとかやりますよね。血のり最初赤い絵の具をこうやって溶いて丸まえてこう殺された感じとかなんかやってました。すごい恥ずかしいビデオが今でも、ね、それ残ってたら面白いですよね。すっごい恥ずかしいビデオがあって、でもまあなんかほんとちっちゃい小学生が中学校になってなんかあります。時間があったな。時間長かったですよね。子供の頃って恥ずかしい時間がありましたよね。いつ大人になれるんだろうっていうぐらいすごい長く感じて、そしたらすごいなっちゃいましたね。早い、ね、時間経つのが早い今は、ね、もう死ぬ、気づいたら死んでんじゃないかみたいなぐらい早いなっていう。そうかも、そうなんですよ。お家綺麗ですか？それがすごい聞きたい。綺麗なイメージしかないです。そんなことはないですよ。綺麗ですか？全然綺麗じゃないです。なんか雑然としてるっていう感じです。人を呼ばないと片付けないんで。わかる。だからあえて、そう、誰かを呼んでみたいな時があります。片付けるために。なるほど。映画館で初めて見た映画が大霊界なんですよ。
なんかまたいいですね。見ました見ました私。丹波哲郎さん見ました。ホラーとか好きなんですよ。意外。私ホラーダメなんですよ。ダメなんですか？基本見ないです。ちっちゃい頃からですか？ちっちゃい頃から見てないんです。大好きでした私。怖くって夜思い出しちゃうんで。可愛い。確かに。夜はね思い出すし、うん、悪夢も見るんですけど、うん、金縛りとか、うん、それでも見る、それでも見たいから見て最後になんかコメディとかわかんないけど、ちょっと気分転換して、そうそうそう、バラエティとか見て気分転換してから寝る、中学生高校ちょっと覚えてないんですけど、私その時にトップガンを100回ぐらい見て、トムクルーズ、100回ってすごい、私も戦闘機に乗りたいみたいな、私もこれに感じで、すごい回数に今でもすごい見えます。私は昔の邦画が多いですね。どうしたら監督で見ちゃうんで、あの成瀬美希夫監督とか増村康造監督とかがやっぱり好きで、相馬慎二監督とかもやっぱり見ちゃって。一番好きな成瀬美希夫監督の一番好きなエピソードで、飼ってた犬が懐かなかったっていうのがあっていい話だなと思ってそんなに好きなんですね。好きです。本当にシンプルな格好をしてる人が好き。そうですね、はい、シンプルってどういうシンプルですか？なんかいろいろ無地のカットソーとかが似合う人がいます。でもなんかあんまり決めすぎてない人の方が、ね、男性の場合はなんかなんとなく、ね、はい、隙がないパンツ丈とかだとちょっと、どういうことですか？それはどういう、きっとこう足がシュッとしてて自分に似合う、かっこいいんですけど、ちょっと話しかけづらいかなっていう、なかなかそれを綺麗に着てる方少ないです。はい、そういう人だとちょっと話しかけづらいかなちょっと抜けてるぐらいの方が話しかけやすいかなっていう感じがしたりします。すごい格好してますね。どんな感じなんですか？全身グレーです。でもグレーも進化しました。私昔からグレー着てると落ち着くんですよ。なんかすごい若い頃から全身グレーなんですけど、うんうんうん、昔のグレーは本当にひどかった。どっち、どういうグレーなんですか？今は濃いグレーがメインなんですけど、昔は本当に薄いグレーで太いスウェットに、はいはい、なんかもう本当どうしようもないグレーなんですよ。上下ちょっとライトグレーのスウェットの感じってことですね。そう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 です、そうです、うんうん、はいはい、今はなんか、うん、チャコールっぽい、チャコールっぽい、ちょっとおしゃれおしゃれになってきた。でもおしゃれな、そんなことはないと思うんですけどね。でもグレーウーマンってうちでは言われてます、でも他の色着ないんですか？あんまりお家では家だとグレーが多いですね。まあでも黒を着たりもしますけど、うん、なんかそういう落ち着いた色の方がなんか心が安らぐ、うん、ありますよね。着てて気持ちいい色って家の中で、うん、なんか外ではなくてすごいあるかもです。はい、結構こう色と色を組み合わせるようなちょっとお話とかもおすすめではあります。あら、はい、素敵ですね。履いていただくんですけど、この後、はい、このパンツとかは、うん、格子シワカットされていたりとか、すごい機能面もおすすめです。気になるんですよね、シワって。そうなんですよね。すごいありがたい。私シャツも大好きなんですよ。こういうのも好き、かわいい。どれがおすすめですか、私に。それが聞きたい、プロの目から。確かに、はい、本当に麻生さんっていうイメージ、麻生さんに抱いてたイメージっていうことですよね。はい、うん、ストレートっぽいの、はい、あ、こういう、はい、同じ素材で、あ、そうですね。私多分どっちもかなり使うと思うんですけど、はい、今の気分の時間、はい、この色も素敵だね。そ
木さん今履いてるパンツの色違い、ピンクすごいいいですよ、これ、これいいですよね、この色も使いやすいし、形も使いやすいし、だから自分が着そうな服を選ぶから似たような服ばっかりになるじゃないですか、クローゼットが、きっとこれは普段も着そうな話が好きです。そうしましょう。普段どういう格好をされるんですか？普段は、普段でも割とちょっとなんかむしろ柄がちょっとあったりとか、なんかニットでも色はガチャガチャしなくていいんですけど、編み方がちょっととかが結構惹かれがちです。シャツにしようかな。意外ですね、シャツを持って ほぼほぼ持ってないんですよ。どう着ていいかが似合いそうですよ、とても。じゃあ今日シャツにしようかな。なんかどれがいいですか？いや、こっちのそっちじゃないですよね。こっちですよね、きっと。じゃあシャツにします。2色目、ね、なんか多分今鏡がないから自分にどっちが合ってるかって、あ、水色かも、ですね、似合いそう。水色ですね。すごい、人に選んでもらっていいですね。でも白いのも間違いないです。これ何に両方似合います、何に合わせたりすると、まあ、パンツとか、ジーンズでも結構丈が長いですね。両方似合ってますよ。両方ですよ、両方似合ってます、本当に。ありがとうございます、なんかボーダー着ないので、あんまり持ってないので、なんか好きなピッチは決まってて、だからあんまりすごい、そうなんですよね、狭まって、そんなに買ったりしないんですけど、これはなんか大きいし、たまには。よろしくお願いします。お二方すごいとてもなんか素敵でお話ししやすかったので楽しかったです。麻生さんはなんとなくどっかで仕事してそうでしてなかった。そうなんですよね。ずっと仕事もしたい、と思いつつの、まさかこれが初対面、本当にそうなんですよ。で、辻さんとかもお会いする機会があんまり、ね、映画とかだとなかったりするの で、ね、思ってた以上に全然お二人がすごく面白くて私も本当に、まあ、同じなんですけど、なんか何を思ってるんだろうって普通にすごい興味をお二人に湧いたので、もっと話したかったなって思いました。ありがとうございます。ありがとうございます。